皆さんこんばんは、大堀123でございますけれどもね、今回もですね、アコギのすすめをやっていこうと思うんですけれども、今回はですね、ちょっと、テーマ変えまして、アンプラグドとエレアコっていう話をしていこうと思うんですよね。やっぱりアコースティックギターを弾いてる人たちは、知ってる言葉だと思う。音楽やってる人はね、知ってる人もいると思いますが、アンプラグドっていう言葉がありますよね。アンプラグドっていうのは、いわゆる MTV アンプラグドって言ってですね、特にエリック・クラプトン、さんがですね、やっぱりやってたアコースティックの弾き語り形式っていうので、かなり今からもう20年ぐらい前かなぐらいになると思うんですけど、その時にね、初めてそのアンプラグドというのがバッとこう上がってきたっていう感じもあると思うんですけれども、プラグにつながない、要するに例えばアンプにつながないとかっていう意味があって、一切の電系と使うということがなく、アコースティックの生音だけでやっていくと。それもマイクに通すとかっていうことをやって、やっていくよっていうのがね、いわゆるアンプラグドっていう、いろんなまた意味合いもあると思うんですけども、だけども最近ほらアンプラグドって言ってっけど、なんでプラグに繋いでんの、プラグドしてるやつ意外と多いじゃないかっていうのがねありますよね。例えば長渕さんとかもアンプラグドライブっていうのをやってたり してるんですけども、それが彼に限らず、いろんなミュージシャンの方がアンプラグドって言ってねやってらっしゃる方多いと思うんですけど、アンプラグドって言っときながらエレアコが使われてたりとか、こうジャックがありますけども、ジャックにつながって繋いでてね、エレアコサウンドでバーッとやってるっていう人もいたり、なんかちょこちょこエレキがポッて出てきたりとかってありますよね。だから最近のねアンプラグドの定義っていうのがどうも僕は変わってきてるなっていう気はしてて、でそれには音響の問題もあるんだろうね。やっぱアンプラグドって言っても大きな会場でやった時とかマイクだけじゃやっぱ限界があるんですよね。で僕も経験があるんだけど、ステージとかでマイク立ててやるでしょ、やっぱりね動きに制約が出るし、やっぱ一つのところでこう集中的に音を当てていくわけだから、アコースティックのマイキングって難しいって言うんですよね。すごい難しいんです。生音を拾うってことだけじゃなかなかそのお客さんにしかも届かないとかね、アンプラグドって言っても純粋なアンプラグドっていうことだけではなかなか難しいっていうこともね、出てきてるっていうようなんですね。プラグドする、アンプラグドっていうことの意味合いが出てきだした時に、なんかエレアコっていうのがなんかどんどん発達してきたなっていう気がするんですけども、エレアコなんか使ったら、確実にその生音以上に音圧とかを含めて音響は良くなってくるというかな、大きな会場であってもたくさんのお客さんに伝わるっていうことはできていきますよね。もっと細かいことはあるんだけども、プラグドした状態、つまりエレアコ使ったりとかして、要するにピックアップ積んだりとかした状態でもやっぱアコースティックの音は出さないとしょうがないだろうっていうことで、最近確かにエレアコでも生音がいいとか、それからエレアコでもいわゆる生音に近いものっていうのを実現しようというね、働きかけっていうのももう、何十年とそういうのが、試行錯誤されてるわけですけど、大きな音を出しながらも、しかしそれが決してエレキ感のない、つまりそのアコースティックの生音に近いような音を出していくっていうことが、その今のアンプラグドの定義なのかなっていう、そのアコースティック楽器を使っていればアンプラグドになるんだろうな。だから今アンプラグドの定義がものすごい広がってる気がするんですよね。だから本当に僕も最初そのアンプラグドなのになんでエレアコ使ってるのって思ってた時期がありました。それはアンプラグドって言わないんじゃないかって思ったんですけど、でもよく考えたらやっぱり今のこの音楽の世界はやっぱりその音響でガーって出していくっていうのが必然的というかな、プラグドが前提のアンプラグドなんだなって、ちょっと矛盾してるけれども、すごい矛盾してるんですけども、そういうことが言えるのかななんてね、最近僕も思ったりしてるんですけれどもね。いやいや、そんなこのアンプラグドなんて、エレアコなんて一つでも使ったらアンプラグドなんていらないっていう人もいると思うし、いやそれもねアンプラグドの一つだろうっていう人もいると思うし、なかなか難しいんですけどね。ただね、アコースティックっていうことのベースは全然消えてないしね、そう考えたらそれはそれでいいのかななんて思ったりもするわけですけれどもね。はい、皆さんはどうでしょうかね。ということで、また次回お会いしたいと思います。大堀123でした。ではさよなら、バイバイ。